こんにちは、ヒルエスです、お久しぶりです。ですね、ちょっと今週1週間なんですけども、ちょっと食中毒というかヒスタミン中毒で、ぶっ倒れてました。てなわけで、モンキーの方なんですけども、中華モンキーの方は今、普段乗ってる白い、中華モンキーの方と、あと、修理の方が一旦止まってる赤いゴリラの方なんですけども、ちょっとそちらの方をですね進めていこうということで、赤いゴリラ用にヘッドライト周りですとか、あとですね、このモンキーのですね、ちょっとキャブを、今もね実はそんなに不満ないんですけど、キャブを、視聴者さんからいただきましたので、それをつけていこうかなと思いまして、それを今後進めていかないといけないんですけども、それをねちょっと今週、合間縫って雨が多かったんでね、雨の日にそれをやろうと思ってたんですけども、ちょっと体調崩して倒れてました。ということで、それを今後進めていきますよという今回その、予告です。予告なので、今週はですねモンキーも、動画撮ってませんし、Uber も、稼働したかったんですけども、ちょっとね体調も体調だったので稼働できませんでしたという、そういう1週間でした。食べ物でね当たるっていうのはね、当たるというかね、よく光り物とかね、そういうのを食べると当たるっていうのを昔はよく言ったと思うんですけど、結局そういうのってね、ヒスタミン中毒とかが多くて、体がねショックを起こしちゃうんですよね。でそれで動けないっていう、ちょっと実家の方がねもともと寿司屋をやってたもので、幼少期から魚を食べすぎて、多分それでね限界値多分超えてしまったんだと思います。ちょっと話の方は脱線してしまいましたけど、ちょっと一回戻します。ですね、ゴリラの方のですね、今後修理の方のちょっと方針なんですけども、ちょっと配線周りをですねもう一回やり直さないといけないので、そこを、やり直していくっていうのと、あとはヘッドライト。ヘッドライトもね、つけないといけないんですけど、どっかのね、エンジン交換とかね、フロント周りの交換のね、ところでね、途中で一瞬、ちょっとオフ車っぽいヘッドライトが登場するんですけど、ちょっと結局ね、それは使わないで、普通の丸いヘッドライトをつけます。で、それをつけていくのと、あとですね、キャブをですね、視聴者さんからいただいたキャブもつけないといけないんですけども、おそらく今後どっかのタイミングでこのモンキーも PWK にします。やっぱりね PWK がねすごい好きなんで、PWK も視野に入れて、でそれをちょっとね中国から注文してたんですけど、なかなか届かなかったんですけど、それももうすぐ届きますよっていうことが分かったので、それを進めていきますと、以前ね投稿した PWK を吉村の MJN を投入するっていう、動画なんですけど、ちょっとそちらの方もね、今回PWK 来るんで、でそっちの方もMJN 化しますっていうことで、ちょっとそれも動画を撮り直そうかなと思ってます。で、MJN のねノズルを注文しようと思って、以前買ったところで、注文しようとしたらちょっとね品切れになってたので、それの入荷を待っていたっていうのもあります。この MJN のね交換っていうのは比較的簡単で、効果がすごいあると僕は個人的には思ってるんですけども、やっぱりねキャブって、僕の中の考えではニードルの、ね、高さとかあれがねMJN の YD の28用の MJN っていうのは高さの調整ってできないんですけど、それがねできないっていうことはねネガティブな考え方じゃなくて、それはねいいことだと僕は思ってるんですよね。よくねこの
御堂筋を走ってる動画ってあるんですけど、これ普通に通勤で走ってる時の動画をね流してたりするんですけど、まあそんだけその通勤で使ってるんですよ、モンキーを、中華モンキーをね。で通勤で走るっていうことは毎日走るんですけど、雨降ってもね晴れてもね走るっていう、雨降って走って、まあ濃くなるじゃないですか。で晴れて薄くなって、で夏、夏は濃くなるのか、夏濃くなって冬薄くなってっていう、そこの時にねセッティングが要はいらない、ボケるっていうか、そういうのっていうのは個人的にはねすごく大切なことで、ボケた状態で走るっていうのはもうすごくいいんですよ、それって。だからそのちょっとセッティングが狂いましたとかずれた、それきっちり合わせないといけないですとか、まあ、そういうのっていうのはまあ、週末しか乗ってない人とかはまあそれでいいかもしれないんですけど、通勤でね使うような車両だとやっぱりちょっとそういうボケてるぐらいの方がいいっていう考え方と、あと今ねこれ実は晴れてても雨降っててもファンネルなんですけど、さすがにねファンネルでね雨降ってて30分以上走るとちょっとね厳しいんで、このファンネルの雨対策ちょっと考えようかなと思ってます。でゴリラの方はねそのファンネルの雨対策ってじゃあどうしてるかっていうと、雨どいですね、ホームセンターで売ってる雨どいをねたまたま見た時に、これなんかエアクリーナーボックスみたいなような気がするっていう風に勝手にね思って、で雨どいを流用してエアクリボックスみたいにしてるんですけど、それのちょっとバージョン2っていうのをちょっと作ってみようかと思って、だからエアファンネルと雨どいを合体させて、もうちょっとコンパクトなエアクリーナーボックスっていうのをちょっとやってみたいなとかって思ってます。まあこういう人ってまあいるんじゃないんですかね、そのモンキーをね通勤で使うっていう、雨降っても乗りますっていう、晴れてても乗りますっていうね、だから、週末だけ乗ってるっていう人でしたら、まあそれってとってもパリッとしたセッティングっていいのかもしれないんですけど、まあまあそういう人だけじゃないよっていうことですよね。毎日運転してますとかってね、だからそうなってくるともう年中走らせれるようなセッティングっていうのが、まあ、必要になってくるのかなと個人的には思ってるんですよね。まあそういう個人的そういうねちょっとまあ主流じゃないのかな、こんなね毎日に乗ってるっていう、それを通勤で使うっていう、しかも中華モンキーでっていう、まあまあそんな人がね一人ぐらいねいても面白いかなと思ってるんで、ちょっとそこら辺を、今後充実させたいんで、ちょっと部品待ちをしていたっていうのと、あとは、ちょっと体調崩してましたっていう、まあそんな報告です。ということでね、ちょっと今回動画の方短くて、そういう紹介っていうことになったんですけど、そんなところをちょっと動画の方に、まとめてみました。はい、ということで今回はそういう動画になります。じゃあちょっとね来週から部品の方も到着するんで、ちょっとそこら辺進めていきたいと思います。中華ゴリラの方もね、まあ暖かくなったんで、まあ、そろそろ乗りたいなっていうのがちょっと思ってたところだったんで、まあこの、ね乗せてる白い方の中華モンキーとは、まあエンジン自体も全然違うんで、そっちの方のねエンジン音っていうのも結構聞いてもらいたいなってちょっと正直思ってて、すごくねいい音をするんで、まあそっちの方も、お楽しみに。ではチャンネル登録と高評価よろしくお願いいたします。